こんにちは、成田工務店です。成田工務店では網戸の工事を受け付けています。破れた網戸の修理、張り替え、新しく取り付け、古くなった網戸の交換及び撤去、サイズだけで大体の金額がわかりますので、お気軽にお問い合わせください。こちら、引き違い網戸はもちろん、こういうスライド網戸やロール網戸、プリーツ網戸、玄関用網戸なんかも取り扱いしております。概要欄と説明欄に連絡先載っています。ご連絡お待ちしております。成田 TV